なんか違うもん。なんかさ家なんだよ。スタイルがなんかあんまり信用できない。いいなあ。3度得られないんだ。人眠りの時間ですか？人眠りの時間ですね。わい、ようやく今朝何時に仕入れたの？今日普通に仙台朝市。あ、朝一じゃん。塩釜行ってねえの？塩は行ってない。朝一何時？6時。いいね。マジ見て。はい、いっぱいなんだよ。マグロ丼。そういう時代かもしれない。いつ怒られるかな。いや、ほんとそうだよ。いい加減やめてもらっていいですか？そういうのが多分あれなんじゃないですか。視聴率伸びるやつなんじゃないですか。いいね。あ、これ？使い出したけど。あると便利ですね。どうもいただきます。嬉しいね。鉄板でかいんですよね。
通だね。普通。普通。あ、そうなの？普通だよ。飲みやすいんじゃないの？オールフリーの方うめえな。ジャーマンうまかったな。あ？パックご飯来る。何ご飯？パックご飯。もう腹いっぺいだって言ってたよ。俺も腹減ってる。米ばっかり食ったよさっきずっと。おにぎりだなんだって。やめ、しょんべいして。うわ最高。あ、うまそう。すごいね。